Hi, this is Shimon. Hi, and this is Imran. And we're... なんでしょうね、私たち。Cooper Brothers. いや、いいですね。So we're the Cooper Brothers. いいですね。いいですね。はい。今日はなんと Facebook 150人突破しました。バンザー、バンザー、バンザー。すごいです。もう国レベルですね。国レベルです。建国しちゃいますか。しちゃいましょうか。おお、いいですね。じゃあ今日建国記念日にしますか。あ、いいですね。今日にしましょうか。9月22日ですね。22です。22ですね。は覚えやすいですね。いいです。922。はい。国に。国にいいですね。いいですね。じゃあなんていう国命名を。フランスです。フランスにしたんですか。はい、ああ、それまずいんじゃないですか。まずいですか。はい。ぶつかりますね。かぶりますか。かぶっちゃいますね。はい。じゃあ募集しましょうか。あ、いいですね。はい。じゃあ募集しましょう。そうですね。この映像の下のコメントの欄ですね。この下に。あるんですか。これ Facebook に載せるので。ああ、なるほど。ハイテクですね。そうですね。ハイテクですね。はい。アメブロとかになりますとちょっと Facebook に飛んでいただいて、でそこから下のコメントにどんどん、はい、わかりました。それをしていきたいと思うんですけれども。どうですか。150人。150人でしたか。いや、そうでもないですね。なんかみんなワイワイと集まってくれたので、自然に。自然に、はい。さすがナチュラルですね。Natural English。ですね。はい、そうですね。なんかあれですか。これはお知らせとかあるんですか。お知らせですか。あ、そうですね。150人を記念して、じゃあ私のセミナーの宣伝していいですか。あ、そうしましょうか。あ、いいですか。関係ないんですけれども、はい、9月24日ですね。土曜日の、5時から夕方の5時ですね。5時から、8時までの3時間、こちら Cooper English コペルでなんと発音レッスン、発音セミナーをやってしまいます。発音いいですね。はい。なんかたまにいる発音がすごく綺麗な方。はい。こう文法間違ってたりとか、喋るのゆっくりだったりで、考えてみるとちょっとアンナチュラルなんですけど、でも発音が綺麗だとそれだけなんかナチュラルっぽいんですよね。なんか英語喋れる人みたいな。そうなんですよ。はい。大丈夫。ここだけの話なんですけど、はい。発音がいい人はなんかこうかっこよく見えちゃうんですね。そうですよね。女性だとちょっと魅力的に見えてしまいますね。セクシーに。そうですね。そうですよね。なのでせっかく表現とかを覚えたのに発音が間違ってると伝わらないんですよね。そうですね。もったいないですよね。なので徹底的に私が徹底的にやるんですか。ビシバシ。あ、本当ですか。はい。あれじゃないですか。適当にこう教えて、じゃあ頑張ってくださいって感じじゃないんですね。違います。もうビシバシいくんですけれども、そうするともしかしたらちょっとなんか生徒さんから苦情が来るかもしれないです。本当ですか。どう対処すればいいですか。それはあれですね。やっぱりこうなんていうんですか。適切に。はい、こうお菓子とか持ってる。お菓子とかですね。飴とムチですか。そうですね。はい。わかりました。いいと思います。そうです。あとこれからどんどんいろいろとセミナーを先生方がやっていくので、はい、そうです。そしたらぜひぜひどんどんと宣伝していきますので、皆さんもぜひはい参加していただきたいと思います。楽しいですね。はい。楽しいですね。楽しいです。いろいろやって。そうですそうです。でまだまだはいあれです。間に合います。土曜日のセミナーは。なのでどんどん。僕もちょっと出ましょうか。はい。いいんですか。あれですよ。発音といえばそう思い出したのがはい。少女時代。はい。少女時代。いっぱいいるので誰かわかんないですけど、誰か発音いいんですよね。あ、そうなんですか。はい。でこうMステ、ミュージックステーション、こう並んでて、また来たな韓国アイドルと思って普通に気にせず見てたんです。はい。歌い出して英語の発音が綺麗になった時に急になんか素敵に見えてくるんですよね。なるほど。あれは自分にびっくりしましたね。自分にびっくりしたんですか。どういうふうに自分にびっくりするんですか。発音ができるだけでなんかその人自体がワンランクアップしたようなそうなんですよ。感じに見えてしまって、ちょっとなんていうんですかね、見た目とか聞こえ方とかですぐにこうなんですか、気が変わってしまう自分がちょっと情けなかったですね。
そう、中身じゃなくてこう見た目とかあ声方とかで判断してしまう自分が情けなかったです。でも発音はやっぱり好印象ですよ、綺麗だと。そうですね。はい、なのでぜひぜひ皆さんも発音をしっかりとやっていただきたい。例えば、はい、例えばどういう単語でいきましょうか。単語でもフレーズでもいいんですけど、はい、今まで皆さんがこう発音した方がこう発音できるようになりますよって何かありますか？ありますね。例えばですね、walk と work、 こちらですね。今まではワークとワーク、そうなんです。ウォークとワークとこうカタカナっぽく言ったのが人外っぽくそうです。聞こえるようになるんですね。そうです。よく自己紹介でもMy work is というところを生徒さんはやはりもう My work is と言ってしまうので、なるそこを徹底的にほど。いい感じに締まる感じですね。そうです。なるほど。そうすると今度ヒアリングも自然と work と work の違いが分かるようになる。そうですね。はい、なるほど、わかりました。そうです。あとはですね、ちょっとさっき思って忘れててまた思い出したんですけど、おお、はい。パーズル弁護士やってないですね、まだ。やってないですね、パーズル弁護士。パーズル弁護士は来月お願いします。わかりました、考えておきます。はい、わかりました。何しようかな、パーズル弁護士。まあ、ということで、はい、そろそろおいたましましょうか。はい、Okay, so thank you very much. Bye Nara. Bye Nara. いい発音ですね。あ、本当ですか。Bye Nara. Bye Nara.